はい。続きましては、和牛サーロインのグリリアータ、牛肉のバローロにポレンタ、ゴルゴンゾーラのディップ。じゃあお肉はい。いただこうかなと。それがグリリアータ。うん。早くない？美味しい。すごい。美味しい？うん。嘘だ。あるじゃん。噛んでんじゃん。はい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 。食べて食べて。はい。美味しい？赤ワイン感じる？本当に？めちゃめちゃボローニ。そうなんだ。ボローニ、バローロ。